強引に切り崩してきた。ルーニー決まった、ゴール。ここで試合をリード、残留にリーチをかけました。まだまだ油断せずに集中が必要ですよ。いやー、キャプテンが決めました。チームに勇気を与えるゴールになりましたね。後半になってようやく試合が動き始めました。